はい、戸隠育ち農園です。今私はですね、花豆と、小豆の圃場におります。花豆はですね、現在、花盛り、赤いポツポツとした花がですね、ちょっと見えると思うんですけれども、まあ、本当に花がたくさん、ついております。で、まあ、花豆は標高700メートル以上じゃないと、実がつかないなんてうちの方では言われてましたが、一応信州大学さんというですね、まあ、長野県のある、まあ、大学さんの、まあ、栽培データによると600メートル以上でも一応、栽培できるとはされてました。ただ実のつきがまあ悪いと、あんまりつきませんよということではあったんですけれども、一応600まではつきそうなんですけど、理論上ですね。はい、でうちは750メートルで、一応栽培というのをしております。で、標高の理由は、まあ冷涼な土地でないと、実がつかないんですけれども、こういったですね、今、はい、蜂がですね、頑張ってこう受粉作業をしてくれてますね。で、こういった作業をしてくれるのはやっぱりちょっと山際というか、じゃないとちょっとあんまり、蜂とかもいないんで、すごい動いてくれてますけど、頑張ってくれてます。で、花豆ですね、今まで1回もですね、私たちはちょっと追肥っていうのはしたことがなくて、まあ、初のちょっと追肥をですねしようかなと思ってます。で、ちなみにですね、これ花豆もう鞘がついてます。こんな感じで非常にまだ小さいですけれども、まあ、最終的には私の 手のひら3つ分ぐらいの鞘が取れます。ちょっとそれはまあお楽しみにしていただければですが、だいたい30センチ以上ぐらいの鞘がになります。ここからガラッとなりますんで、まあそうですね、ここからはちょっと想像できないかもしれませんが、まあそういったところがありますね。はい、だいたい栽培し始めて、まあ5年ぐらいですかね、経ってますが、まあ追肥は一応本当にしたことがなくてですね、で初追肥しようかなと。で、小豆もですね、ちょっと倒れたりしてますけど、まあダルハンとしてますけど、はい、一応生き残ってるのがあるので、まあそれに使ってみようかなと思います。花豆の着果率、着果というのはですね、花がつく率ではなくて果実の方、着果、果実がつく率ですね、まあ鞘がつく割合なんですけれども、だいたい 4% から 10% と言われてますね。10個花が咲いてたら1個つけばいい方ぐらいです。なので非常にですね、着果率が悪いんですよね。もともとそういうものなのでしょうがないんですが、なのでこことか非常にすごいです。1個2個ここにもいるかな、3個か、3本ですね、着火してますが、まあ、各ですね、ハチたちがすごい頑張ってくれてるんですが、まあ、そんな中ですね、ちょっと追肥を上げて、まあ、収穫量ちょっと増加できたらなと思って、ちょっと使ってみたいと思います。じゃあちょっと資材ですね、ご案内いたします。はい、今回使用する資材、2つですね、もうあのミニトマトの方でも使用してますので、そちら、ご覧いただいた方はご存知かと思いますが、まず甘色立花シリーズの、甘色立花ですね、リン酸の吸収革命ということで、まあ、リン酸っていうのがですね、窒素、リン酸、カリと、野菜とか作物の三大要素ありますけど、まあ、リン酸は、まあ、実とかですね、花に対して、まあ、必要になってくるものなんですけれど、まあ、それの吸収を、まあ、上げてくれると。で、最終的にはですね、まあ、花付きとか実付きが良くなるんじゃないかということで、ちょっと、塩をですねしてみようと思います。で、もう一つがですね、甘色立花シリーズの健やかですね、健康な花と書きますが、万能カルシウム剤ということで、まあ、収量の増加と品質向上ですね、こ
こちらが見込めるものになっています。でこちらがですね、いろんな作物にですね、まあ効果がありましたというその甘色立花さんの、まあ、ホームページの方で、データ公表されているんですけれども、まあ枝豆とか、まあ、大豆とかですね、そういったのもあるんですが、小豆もですね、こちらを使用したことにより、収穫量が増加しましたという、データがありました。はい、なので今回小豆にもちょっと使おうと思っているんですが、あとはですね、花豆の方にもちょっと使ってみようかなと思ってます。一応マメ科にそれだけ効果があるということであれば、今回こちら使用させていただいても、まあ、効果があるんじゃないかと。もともと着火率、まあ、実がつく割合ですね、非常に悪い、まあ、4% がだいたい 10% ってなってましたが、それがもしかしたら上がるのではないかというちょっと期待もですねあります。ということでちょっと、散布していきたいと思います。今回ですね、こういった散布を通して、まあ、健やかの方だと、まあ、病気予防とあとはカルシウム剤、カルシウムをですね、植物側にあげるのと、まあ、収穫量増加ですね、まあ、そこまで、期待ができるので、なんとかというところです。で以前花豆の動画でですねご案内できなかった白い、花豆、白花豆のですね花も咲いてました。はい、これ真っ白ですよね。でこれにつく実ももう真っ白なのだけなんですよね。基本的にはですねもう花の色と収穫物大体一緒で、真っ白の花が出たものはもう真っ白なものが、花豆が取れます。はい、なんとかですね、まあ、収穫量増加期待なんですが、乾燥した豆の状態で10キロぐらいだったんですね、収穫量が。で今年はちょっと、その2箇所を、まあ、転作というか、連作にならないように畝をちょっとずらしたんですよね。本来こっちは奥にあった畝をこっちに持ってきて花豆を今、作っております。でその関係でですねちょっと本数、株の本数自体がもう少なくなってますんで、普通で言えば、10キロから、まあ、ガクンと減って、だいたい8キロ取れればまあいい方ぐらいかなという予想なんですけど、まあ、その落ち込みが、まあ、どうなのかですね。今回こういった散布を通して、まあ、増えるのかっていうところがちょっとまあ期待しているところですね。大体ですね花豆はちゃんたくさん取れる場所だと、1R あたりですかね、 1R あたり10キロから、30キロ、あ、まあ、30キロぐらいですかね。 1R で取る人は30キロぐらい確か取れたはずですね。平均がそれぐらいなんですけど、まあ、うち全然そこまでまず取れてなくてですね、もともと収穫量に対して、まあ、あんまり取れてないところで、去年がまあ一番取れたんですね。その10キロだったんですけど、それまでと比べれば2倍近く取れたんですね。で今年はですね、まあ、他の圃場に結構広めにやった場所もあるので、まあ、そこと合わせて、まあ、結構な量を見込みたいんですけども、そこにもですね、まあ、健やかと甘色立花ですね使って、収穫量アップ目指したいと思います。はい、まあ、今回ですねこんな感じで終わりたいと思います。まあ、花豆と小豆の追肥ですね、終わりたいと思います。今回の動画ですねいいと思っていただけた方は
高評価ボタンをよろしければチャンネル登録お願いいたします。ご視聴いただきましてありがとうございました。